始まるよ、始まるよ。食べた。何恥ずかしがってんだよ、お前。あれ？ちょっと、いやちょっと今顔真っ赤ですね。今こうやって靴今冷ますんで待ってください。やっぱちょっと始まるは恥ずかしいよな。始まるは恥ずかしくねえよ、別に始まるは。何始まるが恥ずかしいみたいな言い方すんだよ。ボイスキャラで得したこととね、損したこと、青く言う、なんかある最近。もう聞きたい、ね、聞きたい、ね、僕があまりにもイケメンすぎたんでしょうね。うんうん、あの男性だと、ま、思われている。お、あ、ま、未だに、未だに、実はボーイッシュどころか、うん、あのリグロス男女ユニットだと思われている。あ、今もそうなんだ、はい、え、それ得してるの？いや、損です、ね、あ、そうなんだ、ほえ、全然違うのにって思ってるので、あの大きな声で言っていこうかなと思って、今日いっぱい人見てるだろうかな。え、じゃあ今でかい声で言っといた方がいいんじゃない？わかりました、言っときな。僕は女の子でーす。音割れ青く言う。いい感じですかね。なんかすまる、今日のこのコラボでさ、はい、青く言うのファンに怒られないか心配。まあ、今はあれですけど、はいはい、ちょっとなんか変なこと言っても騒ぎに騒ぎにっていうか騒ぎなんかあんまりみんながびっくりしないのかなって思った。え、それ多分そう、どういうことですか？ね、聞きたいよね、青く言う、ちょっと何を、はい、どういうことを言ったら騒ぎにならないの？え、なんかさ、うん、それこそポロッとこう金玉とか言っても騒ぎにならないのがちょっと得だったなって。いやいや、騒ぎになってるだろ今。でも今ざわざわしてるのね。騒ぎになってないだけ。いや、それね、そうかもしれないです、ね、そうだよね、青く言う、やっぱそうだよね、これおかゆが騒ぎになってないって思ってるだけで、わりかしこっち側結構ざわざわしたよね今。そうですね、今僕がもうちょっと振り切れてたな。いやいや、いいよ、そっちに振り切れなくていいよ。青く言う、青く言うは青く言うのままでいいんだよ。何でしたっけ？やめとけやめとけ、待って、金金バカバカ。今日ちょっと部分で得してます。青くん、本当にこれ、はい、もうマジで、はい、もう先輩としてこれだけ言わせ、はい、今言ったことって一生残るから、青くん。ネットタトゥーだ。そうだよ、知ってます。インターネットタトゥーで一生つきまとうから、本当に青く言う。まあ言いたかったら言っていいけどね、自分が。そうですね、おかゆ先輩にタトゥー掘られるならまあ悪くないかな。いやいや、本当イカれてるよマジで。ボイシだとこういうこと言っても騒ぎにならないのが得なんじゃないかなって思います。いや、確かに確かにじゃねえよ、なんだここボケしかいねえ。僕もお尻とか言っときます。やめとけやめとけ。お尻ね、かわいい。おい、助けてくれここから。本日のね、このボーイッシュというのはあくまでもスバルたちの解釈ボーイッシュなので、みんなはみんなのね、うん、解釈を大事にしてもらいながらね、今日の雑談をね、ゆるくね、聞いてもらえればなと思います。そうですね、はい、うんうんうん、リスナーさんがなんか自分の解釈で揉めてるのをなんか興奮する。え、お、こっち側の人間が奥ゆる。おなんかでも嬉しくないですか？なんか自分の話でなんかこう一喜一憂してるの可愛いなって。ああ、なるほどね。あ、そうやって沼らせてるんだ人。そんなつもりはないんですけどね。アオキも変態なんだね。うん、あ、喜んじゃった。お前お前。アオキマジそのカスがやめて、カスが。へえ。じゃカスがのつもりないんですけど、まあセーター着てるんで。あ、青色版春日だったね。あ、そういうことね。まあ確かに春日ピンクだもんね。いや確かにじゃねえよ、2P カラー。否定しろ、 2P カラーじゃねえんだよ。じゃねえ、おかゆはなんでメスになっちゃったの？あれなんですよ、言うならば、はい、ホロメン、そのホロメンという家族の前では、はい、はい、結構ボーイッシュのままなんですよ。そんな変わんないんですよ、まあね、コラボの時とかは、うん、でもやっぱこう自分のリスナーに、はい、うん、まあその何、え、いい、言って素直に、いや、おかゆがいいならね、言っていいよ。わかった。え、でもあの放送できる範囲の言葉で言ってね。確かに、わかった、言葉考えるね、うん、え、何言おうとしてんの。怖いよ。やっぱ腹は
りだからさ。そうだね、うん、普通に最高だな。もう5年ぐらい自分のリスナーさんと一緒にいてさ、可愛いわけよ自分のリスナーが。あー、はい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 。でどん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 こうその可愛いリスナーを見てると、うん、性欲たぎってきちゃって普通にそういう目で見てほしくなっちゃったっていうのが正直なとこだよね。ちょっとごめん、選べてる言葉。あの、あく言うとおかゆ今日初対面だよね、ちな。はい、うん、はまあまあまあ、ね、初めまして、うん、はい、初めましてで言葉選んでそれになったってこと。まあもっと選べや、もっと安心する。なんてやばかったんだろうな。まあでも なんだっけ、ちょっともう衝撃的すぎて飛んだわ。ちょもう一回も、そうリスナーが可愛すぎて、うんうん、自分のリスナーが可愛すぎて、はいはいはい、見てると性欲たぎってきちゃってあそのやっぱそうなってきちゃったっていうのが正直なとこなんだよね。そうなるほど。ごめんこんなところに寄っちゃって。青くゆー、あーなるほど。そうですね、ボーイッシュな、あ、学びました学びました。大丈夫。でも青くゆは僕と同じもの感じるけどね、はい、ふざけんの。青くゆに何なすりつけようとしてるの。いやいや、だってさっき青くゆさ、そういうね、はい、いろんなリスナーの一面見てやっぱ可愛いと思う。そう、あ、ね、思います。才能があるわけじゃん。確かに。青くゆ僕もそうだったから。でも僕、うん、なんか岡谷先輩みたいにセクシーじゃないからな。あー、ちょっとクール系だもんね。いやいや、そんなことない、青くよセクシーだよ。ちなみに青くよ、あの今日のコラボに限っては途中退出スバル認めます。やば、ちょっと5時間やりましょう。5時間。無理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 、ノリノリだぞ。24時間、24時間やりましょう今から。やだよ、ちょっといいですね。もっと話聞きたいですね。ええ、じゃあなんか多分岡谷先輩なら引かなそうなんであれなんですけど、僕は、はいはいはい、あ、いいよいいよ、受け止めるよ。デビュー前からずっとあの岡谷先輩の ASMR で眠りについているので。そうだったんだ、ありがとう。つまり僕も可愛いってことですもんね。可愛いよ青くゆ、可愛いじゃ青くゆセクシーだよ。あー嬉しい。やばい、目の前が何も見えなくなってきた。顔近づけましょうか。いや大丈夫です、あの僕のお悩みはですね、はい、まあ、最近そのおかゆはメスメスと言われているものの、メスを通り越して、うん、もうおじさんなんですよ最近は本当に。なるほどね。そう、あ、なんかまるまるちゃんのこういうとこかわいいな、ああいうとこかわいいなとかいっぱい考えちゃうんですけど、はいはいはい、そこを考えてるだけならまだしも、口に出す、はいはい、もうセクハラするのが若干趣味になりつつあるので、あ、2人には友達として僕のこのセクハラ欲が高まった時にセクハラをしてもいいという対象であってほしいなっていう悩み。いや無理だよ。なるほど。なんでよ、やだやだろ、こんな近しい友達にセクハラされるとか。どんないや、それがいいんだよ僕と、じゃあ青くんもちょっと切っててほしいんだけど、はい、もうやっぱスバオカってもうね、こう男の友情芽生えちゃってんの正直。なるほど。でもそこ改めて、いやでもね、そこに何かこう見出していきたいところあるじゃん。そうですね、青くん。そう青くん、はい、あの意見を言ってもいいんだよ、違うなと思ったら言っていいんだよ。青くん意見ですね。意見も言っていいんだよ青くん。岡谷先輩にセクハラされたいです。おい。はい、イエーイ、イエーイ、やったやったじゃねえ。横揺れすな、やった。あれ、いや本当されたいんじゃないですか。いやいや、先輩もされたい。お前なんか強く出るようになってきたな。許してくれるって分かったんで。あ、なるほどね、全然大丈夫だよ。いやそれ全肯定。え、例えばどういうセクハラをしたいわけ。例えば青くだったら、うん、はい、うん、なんか今かっこいいジャケット着てるじゃん。うん、そうだね、はい、かっこいい、うん、かっこいい。普通に喋ってるのに、うん、途中で急に青くのそのジャケットの中に手入れたいとか。きめで、どうしてそのぬくもりを冷めぬ間にスバルちゃんにタッチしたい。きまーなるほど。マジでキモーキモいって言われる。わかります、僕もあのキモいって言われたい方なので。青くゆ、青くゆわかるよね、やっぱわかりますね。じゃあ青、ね、青くゆはどういうセクハラがしたいの、ちなみに。あー、え、お二人にしていいんですか。いや、まああの一回ね、そのいやいや提案だけ聞く。いや、いいよじゃないよ、一回提案だけ聞きましょう。チュー、
ちゃんもちもち。うわあ、キモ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 キ。グリかグリかグリ。いやー、ガチューぐらい。そうですよ、いいじゃないですか、ちょっとくらい。いやいや、等間隔で並ばせるわ、マジで。もう危ねえな、ちょっと。なんでですか。いや、ふざけんな、寄ってくんな、マジで。いらないじゃないですか、そんな。いやちょっと。経験値が増えるだけ。いや、経験値が増えるとかじゃねえんだよ。経験値、お前何言ってんだ。え、じゃねえよ、ふざけんな、お前、綺麗な顔しやがって。そんな褒められちゃった。褒めてねえよ。なるほどね。いや、ウィンクじゃなくて。はい、ということでね。じゃあ最高の僕の思うメス声いきます。はい、はじめまして、ホドレイブゲーマンの猫あたおかゆです。じゃあで、オスが、はい、ドルームホドレイブゲーマーズの猫あたおかゆです。誰だよお前。すげえ。すげえじゃないよ。いやいや、女の子っけ、かっこいい、かっこいいのか。なんか情緒ぐちゃぐちゃになってる女の子可愛いですよね。え、クユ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 、お前もしかしてな、え、猫股かお前。